すごかった、雷。でももう平気、もう静かになった。こんばんは。ゆうちゃんとこから来ました。ありがとうございます。 さっきすごかった、本当に。これ今はるか見てるかな。みんなはるかを探して。 見当たんない。今日ね、午前中普通に晴れてたんだよ。午前中普通に晴れてたんだけど、夕方くらいから、そう、はるかと電話してた。結構電話してた。何時間してたか、でもそんなしてなかったけど、電話してた。もう55分くらい、57分くらいまで電話してた。雷怖いねって言って二人で電話してました。そう、めっちゃギリギリでしょ。3分前で配信する、3分前から。こんばんは。ねえ、ひょう降ったよね。ひょうカラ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 言ってた、窓が。こんばんは。今日もお疲れ様です、みんな。ハートありがとうございます。村長ご機嫌いかがで、村長ご機嫌普通でしたよ。普通に楽しかったです。はるかになんか20時8時から配信するって言ってた。そう、なぎささん見た、昨日途中から見たんだよね。もう迷ったの、すっごく。このまま配信終わって、このまま11時まで渚さんを見るか迷ったんだけど、結局お風呂に入りました。結局お風呂に入って、お風呂に入りました。こんばんは。こんばんは。カナとのクラスメイト焼き、本当ですか？クラスメイト楽しいんだよね。結構なんだろう、自由に絡むとこが多く、自由に絡むとこがあるじゃないですか。あれね、ちゃんと話してるの、チカナと。2番の B メロで、チカナとちゃんと話してて、で、まだパーティー公演が始まって、最初の頃は結構小声でちゃんと喋ってたのね。でもなんかやるにつれて、だんだん大きい声で喋るようになって、青たちがここにいて、前でナナミとヒナが歌ってるんですよ。でもここの2人声大きすぎて、歌わりのななみとひなが声でかすぎて聞こえるっていうくらい大きい声で喋ってる。からもしかしたら1列目で公演見てた人聞こえてたかもしれない。あれ全部ね、
本番になって決めてます。本番になって会うから話しかけることが多い。そうそうそう、楽しいよ。ハートありがとうございます。今日ね、ちかなちゃんにめっちゃ会いたいと思ったの。今日ちかなが恋しくなった。それを LINE で送ろうかと思ったけど送らなかった。ちかなたんに会いたくなって。あ、ありがとうございます。おしゃべり会の紹介、あ、出てましたね、オフィシャルサイト。まだ確認してない方ぜひ、おしゃべり会のあれがオフィシャルサイトに上がってたのでご覧ください。なんかちかなたんに、ちかなたんって思って、ちかなたん何してるかなって思った。ハートありがとうございます。今電話できない、多分もちかな配信してるんだって。携帯ここあるから。ダメ。あ、あとね、今日ね、大塚にね、久しぶりに生きてるって連絡したら生きてるって来た。しかも青がななみに大塚に連絡したらもう1秒もしないで既読ついた。1秒もしないで既読ついて、ななみ生きてるって言って、生きてるよ青いわって。ねえ、ななみってね、普段ね喋るときは青のこと青って言うのに、なんかそういうなんか連絡になると、あの、青のこと青いって呼ぶの。しかも漢字間違えてるし。わざとなのかわかんないんだけどね。ななみ本当に早い。でもね、青もね、 LINE のね、あの、今絶対光った青のあの LINE ね、うん、青ね、LINE 既読するのめっちゃ早いの。これなんかもうめっちゃ早いの。まあでも日によるけど、めっちゃね、秒で見る。ハートありがとうございます。そう、すごいね、気になっちゃって、なんか業務連絡とか気になっちゃって。そう、でもなんかさ、結構ね、携帯は近くに置いてるからすぐ見る。ハートありがとうございます。おう、でもね、この前ね、結構前なんだけどね、なんかマネージャーさんと普通に連絡してて、なんかさ、変換でさ、なんかありがとうございますって打とうとしたの。ありがとうございますって普通にマネージャーさんに送ろうとしたら、なんか変換でありがとうびっくりマークって出てきて、でそれでその変換をしちゃって、マネージャーさんにありがとうっていう
返信送っちゃったの。そうで、しばらく気づかなくて、そうしばらく気づかなくて、でなんかマネージャーさんの返信見たら笑われてたから、なんか笑われることしたっけと思って見たら、あ、タメ口使ってたから謝った、必死で、すいませんすいませんすいませんってそうそう、しかもびっくりマークつけちゃってさうん、めっちゃ焦ったでも別にそんな、なんか光った、でもそんななんか怒られはしないから、なってるよ雷が。でもね、めっちゃ携帯打つのめっちゃ早いのね、ちょっと静かにして、そうめっちゃね、携帯キーボード打つのめっちゃ早い、結構早いと思う。ねえ、みんなってこれで打ちます？なんかフリップ入力っていうの、シュシュシュなんか出てくんじゃん、シュシュシュって。お花ありがとうございます。フリックか、あのね、フリック入力できなくて昔でも練習したの、みんながやっててかっこよかったからそしたらね、早く打てるようになった。でもパパに教えてあげたの昔、フリック入力、でもパパはできなかったって言ってたこんばんは。そう、そう普通にビビビビビって、でもなんか最近あ、なんだっけ、あれタイピング合ってる、あのさ、パソコンじゃないんだけど、パソコンのさ、ローマ字のやつ、でもパソコン持ってないからなんだけど、でもさ、あれできるようになりたくてさ、iPad をさiPad 検索するとき、 iPad で YouTube とか見るときに、そのキーボードにして打ち始めて、なんかかっこいいじゃん、パチパチパチってできるとだからそれにし始めた。ずっとひらがなのあれだったんだけど、すごい変感出る、本当にありがとうそう、かっこいいじゃないですか、パチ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 ってできるの、できるようになりたいなと思って、ハートありがとうございます。でもね、まだ全然ね、なんかゴロゴロいってるでも全然速くないんだけど、でもキーボードとかかっこよく、なんか早く打てるようになりたくない、こうやってこうやって、パパとか見てすごいなと思う。なんかさ両手でさ5本指使いながらできるってすごくない、こうやって、でもまだ2本とかでこうやってやってる
でもなんかなんかどこら辺に何のアルファベットがあるかっていうのは最近ちょっと分かるようになった。パフォーマンスかっこいい、パフォーマンスかっこいい、ありがとうございます。かわいい、ありがとうございます。あ、親指は使わないから、こうか、こうだね。ピアノの感覚、でもどうなんだろう、違いそう。だってピアノはさ、なんかもう横横じゃん。でもなんかパソコン斜めいくじゃん。バラありがとうございます。でもできるようになったらかっこいいよね、なんかキャリアウーマンみたい。パチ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 。あ、なんかあれなんだよね。あ、下がってきた下がってきた。え、なんか最近さ、三脚がおかしい。何話したっけ。そう、なんかパソコンパチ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 、なんか、あ、そう、もう話そうとしたの思い出した。あのね、あれなんだっけ、あのキーボードのさ、音がすごい好き、この音。え、でもさ、学校でさ、学校でパソコン使う授業とかあった時にさ、普通にキーボード触る時さ、エンターエンターあるじゃん、エンター、あの検索のさ、こういう形の、あ、あれすっごいかっこよく押したくなってね、最後にシュッてかっこよく押す。エンター押すとすごいいい感じになる。小指が A、こういうこと、あ、こういうこと、そう、エンター好きなんだ。エンター大好き。壊れるの、あれって、なかなか、あれ、それ壊れるの。じゃちょっと大事にしてあげなきゃね、エンターキー。できる女子に憧れ、え、わかるわ、なんかすごい、なんか、あ、こんなのかかんないけど、かっこいいのがいいよね、かっこいいの憧れる。こうやってこうやってこうやって、なんかボタン好きなの。あ、ボタン大好き、ボタンすごい好き、ボタンあると押したくなっちゃう、なんでも。こうやって優しく押すね。こんばんは。何でも優しく。何でも優しく。ボタンめっちゃ好きなんだよね、なんでも。昔から未だに変わらないボタン好きなのは。あ、でもね、絶対に押さないでくださいってボタンは多分押さないと思うが、怖いから。バスの停車ボタンとか押してる人、え、押してる人、
めっちゃ恥ずかしいんだけど、人に押されると悔しくなっちゃうタイプ恥ずかしい恥ずかしいすぐ押しちゃう。なんかテラヒナとかと、テラヒナとバス乗った時に、何回かバス乗ったことあるの結構。そしたらなんかね、押させてくれる。青がたとえあのボタンから遠い側に座ってても押させてくれるそうボタン好きエレベーターのボタンは、でもなんか好きなボタンと、あんま好きじゃないボタンがある。なんかさ、深さが深いボタンが好き あーまた光ったん。そう、なんか押した感があるボタンが好きなんだよねそう、押した感あるボタンが好き。エレベーターのボタン連打する人、連打はしない連打はしないんですよ。エレベーターのボタンで、ね、連打しない。新潟市内の超古いバスだとピンポン。そうなの。あ、そのバス乗ったことないかも。そのバス乗ったことないかも。あと最近なんか気づいた好きな音があって、なんかネイルしてる方の、ネイルしてる方が携帯を触る、で文字を打つ時の音がめっちゃ好き。爪が画面に当たる音が好き。なんかコンコン言う音が好き。なんかいつだっけ、いつかの時にゆかさんが近くにいらっしゃって、ゆかさんが携帯打ってたんだけど、そのね、携帯打ってる音がすごい好きだなって思った。そう、爪の当たる音、やっぱ ASMR、 なんか音好き、 ASMR 大好き。でも最近あんまり見てない。爪の当たる音が好き。ASMR みんな聞きます？ファミマのニューティオン。てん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 。玄関のチャイムボタン押しまくるかな？押しまくらない。だって相手がもう大変じゃないですか。女の子の爪の、でも確かにあんまり意識して、あーまた光った。意識しなきゃさ、あれだよね、聞こえないけど。青のフェチの話、わかんない。なんか青の音フェチの話になってるね、たまにや、田塚さん、田塚さんは可愛すぎる。青は上村ひなのちゃん推しです。可愛い。
シャーペンの紙に擦れる音が眠くなる好き。あーシャーペンか。あーでも文字書いてる時の音結構好きかも。やだ、黒板の爪は一番嫌いだし、ガラスにフォークもやだ。もう想像するだけで嫌だ。やだやだやだ、ふーってなっちゃう。ささやき声 ASMR、 ささやき声はもう我慢できなくなっちゃって大きく上げちゃいそうだからできないかも。ささやき声無理かもしれない。我慢できなくて。あー新3期生可愛い声ですよね。面白い子がいい。石鹸切るやつ、あれもいい、あれも好き。マジックのキュッキュも大丈夫。発泡スチロールのもう割と平気。車内放送の前のメロディー、なんだっけ、あったっけ。そっか、NMB さんも7期、そっか7期生か、すごいな。すごなんか、あ、でもそっか、青たちももう2年。そっか、なんか他のグループ、なんて言うんだろう、入ってきたばっかの時はAKB さん、 AKB グループの中でも一番後輩だったのに、なんかどんどん他のグループの後輩さんが増えてて。来週お披露目なんだ、初知り。それはドキドキするね。秋になると朝起きれなくなりそうなので、おーちゃんボイスの目覚めいいよ。めっちゃ大声で起こしてあげる。焼けてない。焼けたのかな。日焼け止め毎日塗ってるよ。でも日焼け止め毎日塗ってちゃんとビタミン C 飲んでます。でもどうなんだろう、なんか何て言うんだろう、 先輩ってどうなんだろうな。うん、目覚ましだけ叫ぶからを。こんばんは。焼けるようなことしてない、外を歩いてるだけ。なんでだろう、どうしてだ。やっぱ焼けやすい人なのかな。焼けやすいには変わりはないんだけど、焼け止め塗ってあるのにちゃんと、焼け止めもちゃんと塗ってるのに。でも白くなりたい、来年こそは白くなる。今年の冬でちゃんと全部戻す。光の加減かな、あれつけてみる、リングライト。でもリングライトつけたらね、なんかね、よいしょ、
まぶしくなる。わっ、まぶしまぶし、まぶしまぶしまぶし。えだ、そんな変わらない。リングライト、白くなったかな。でも白くなりたいんだよ、すっごく本当に。最近は特にそう思う。白くなって白くなりたい。チカナルーム、なんで青の話題になってんの。なんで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 、気になる気になる。なんでシャーク知りたい。白く見える、いい感じ、よかった。前髪最近なんか、あのね、いつもね、前髪巻いてない時こっちでピンで止めてたんだけど、なんかそうすると巻いた時にべっちゃんこになっちゃうから、もう巻いてない時も前髪下ろそうと思って、最近はこっちに止めないようにしてます。話題調査いいよ、帰ってきたらいいよ帰ってくるならいい。何話してるんだろう。そう、浮かせてる。でもそんな分からん。はるかと青の話、なんでなんでなんで。ちかなが春の話するならわかるけど、嬉しい、心がとても喜んでる。ちかなたん、ちかなたん、ちかなたん、気になるね。褒めてくれてたら嬉しいな。初見ありがとうございます。古田て葵です。青が会いたいと意外だって。あー、雷ね、っちかなに会いたい、早く青んち来てって言ってた、言っといて。こんばんは。そうそうそう、ちかなたんがね、あの、あおんち早く行きたいって言ってくれてるんだけど、早く来てってあんも思う。こんにちは、元気ですか。元気です、今日も元気です、今日も元気です。帰ってきた、おかえり。ちかなちゃんはおうちゃんの家に行きたい。そう、ずっと話してるんだよね。いいよ、いつでも来て。あ、青が、青の部屋がいい感じに綺麗だったらいいよ。ちかなたんち行ったことない。お家来てほしい、ちかなちゃんに。
いつ行っていいって、いつがいいかな、ちょっと後でスケジュール見ますねってね、ちかなたん料理うまいから。ひなんちには時々行ってた。お世話になりました。それはそれは。あんまりね、あんちに来たことあるメンバーね、誰、大人メンバーあんま来たことないか。でも大塚はある。みんなおいでや、おんち。ちかなは料理ほんとにうまい。あ、もう1万円1万円チャレンジしてみたいけど、できる、できない、やってみたいけど絶対難しい。ちょっと1万円ってすごいね。食費全部で1万円ってすごくない？ちかなさんにコメントしても読んでくれないよ、泣き。粘る粘る。最近野菜が高い。あー、でも最近なんかスーパー行って野菜とかの高い安いが分かるようになった。青の1万円生活だと枝豆とブロッコリー中心の生活。確かに確かに。あとなんだろうな、1日1万円生活はすごいね。でも外食とか行ったら行きそうっちゃ行きそう。そんな行かないか、そんな行かないか。1日1万円って何食べたらなるんだろうね。なんだろう、お米で3000円。あ、そっか、お米はあれか、大きかったら3000円、ね、重かったら10キロくらいだったらそれくらいするのか。1日1万円逆に使い切れなそうでね。焼肉ね、焼肉いいよ。焼肉すごい好き。牛タン食べたい。牛タン好き。卵かけご飯をよく食べる。あー、あのさ、卵かけご飯あんま得意じゃないんだよね。あのね、白身が嫌なの。白身、生の白身があんまり得意くなくて、だからあの温泉卵のか卵かけご飯だったら食べれる。怖い話苦手なんだよね。怖い話あんまり好きくない。でも昼間だったら好き。温泉で過ごし、温泉いいよね。焼肉1週間連続なんか逆に辛そう。す
白身あんまり、わかる？あんまね、得意くないんだよね。ねえ、栄養あるんだ。初知り。あ、でもなんかタンパク質みたいな。卵はタンパク質。カイワレは何回も育てる。カイワレ、あ、まだ、あの、新潟で買ったことない。で、ママ育ててる。ママ育ててます、カイワレ。何回かわかんないけど。黄身と白身分けるやつか。でもちゃんとね、こうやってできるよ。卵の殻で。また来ました。ありがとうございます。納豆ご飯は好きだよ。納豆ご飯好き。でも納豆ご飯のご飯と納豆の比率は、あの納豆がね、納豆多めが好き。混ぜてもダメ。牛タン食べたいね。昇格してほしいし、みんなで頑張る。あ、もう頑張る。公演がしたいです。公演がしたいです。口内炎治った、治った、いつの間に治りました。口内炎しゃぶしゃぶに生卵は入れないの。しゃぶしゃぶに生卵、しゃぶしゃぶなんかすき焼きみたいなのは大丈夫。でも卵かけご飯はちょっと苦手。生だと。口内早く治ったかも、いつもより。やった。前ね、前めっちゃ一時期めっちゃ長かった。口内炎できてなかなか治んなくて痛かった。あのね、あのさ、研究生のさ、あの9月2日のイベントあったじゃないですか、あの DMM 配信の。 あの時口内炎結構痛くてね。でちょっとだけあの仕切りやってたじゃないですか。でも練習しながらすごく口内が痛かった。本番は大丈夫だったけど。そう、あの9月2日ね、口内炎ピークだった。歯が痛い、大丈夫？歯痛いか、歯医者さん行こう。わかる。シラスをそれがあんま好きくないんだよね。お野菜食べ、お野菜食べてます、お野菜食べてます。なんか昔自分からお野菜食べなかったんだけど、最近食べるようになった。偉くない？レタスが好き。そう、チーム新米負けちゃったんだよね。仕切りうまかった？本当？でもよかった。なんかすごいごたごたにならなくて。あなたは英語を話せますか？リトルスピーク。ちょっと、本当にちょっと。 NGT で一番好きです。ありがとうございます。古田太郎です。嬉しい、ありがとうございます。そう、お野菜みんなは何ドレッシングが好きですか？
青はごまか和風が好き。ごまか和風が好きです。苦手な野菜キャベツキャベツ玉ねぎもいい。ごまはごまは、そうなんです、すみませんごめんね、ありがとう言ってくれて。あーシーザーね、シー、あー、シー、でもシーザー一回ねハマってた。公演終了時にあおちゃんファン急に意気投合で、あおちゃん、あおちゃん S？ え、嬉しい、なんか仲良くなって、え、嬉しいな、なんかファンの方が仲良くなってるの嬉しい ごま、まあ、ごまは安定だよね、ごまは美味しい。でもまだね、さすがにね、何葉っぱ系は塩でまだ食べれないんだよねなんかさ、トマトも塩で食べるし、ブロッコリーも塩で食べるけど、レタスとかはまだ塩で食べれない多分今後も食べれないであろう気がする。ドレッシング、でもなんかドレッシングかけすぎも良くないよねって思いながら、いつもちょっとちょっとにしてかけてます雷様がおへそ取りに来てるな。そうなのかな、でも多分さっきすごかったから、さっきもしかしたら取られたかもしれない。え、そう、テラヒナのおすすめのごまの蜂蜜か、え、そう、ちょっと聞いて、公園、劇場のなんかお水飲むところらへんになんかドレッシングとか結構あって、で、なんかごま燃えちゃって、ごまとか蜂蜜とか燃えちゃって、そしたらテラヒナがごまに、普通のごまだよ、ごまに蜂蜜垂らしてそれ食べてて、ちょっともらった普通にごまと蜂蜜だった。ドレッシング少なめで、ね、なんかさ、何、あ、なんか透明なドレッシングがいいって聞かない？青は聞くなんか和風ドレッシングとフレンチドレッシングとか、オリーブオイルか、オリーブオイル家にないや。そう、ごまとはちみつ、青じそ、あー青じそ好き、青じそ好き。あおちゃん味濃い方が好きっぽいイメージだけど、実際はどうだろう、でも食べ物によるかも、めっちゃ食べ物による。なんだろう、でもなんか素材の味も好きな派、好き派。でも全然味薄いのも全然好き。あ、それ、ちょっと聞いて、あ、ね、お味噌汁作ったんですよ。で、それで、お味噌汁を作った。
ったんですよ。で前にあのね、おみ味噌の分量が分かんなくて適当に入れたらすごい結構濃くなっちゃったから、今回あの味噌少なめにしたの。そしたらねめっちゃ美味しかったの。だからそうあのいい感じにお味噌汁作れるようになったよって報告しました今そうだね、じゃあ今から明日の夜ご飯を発表しますね。いつも恒例のやつです。あのね、お出汁多めに、お出汁多めの味噌少なめが好きだなって思った。はい、ということで今から明日の夜ご飯を発表します。どうしようかな。青の知ってる料理はどうしよう、何がいいかな。どうしよう、迷うな。どうしよう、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 なんかもう同じのしかさ思いつかないんでね。どうしようかな。何やったっけ食べ物って、なんだろう。どうしようかな。でも違うな。どうしよう、なんだろう、なんだろう、なんだろうな、なんだろうな、なんだろうな。決めました。明日の夜ご飯はじゃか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 じゃん、おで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 ん。おでんは暑いかな、暑いよね。おでん好きなんだよね。どうしようと思って難しかった。おでんが思いつきました。青は大根が好きです絶対暑いよね、ごめんね。おでん、大根が好き、卵も好き、あとはでも大根が好きかな。もうすぐ夏も終わっちゃうのかと思うと寂しい。あおちゃん大好きだから食べます。ありがとう。みんな食べてくれてるかな。食べてくれてたら嬉しいんだけど全然抜きはダメだよ、みんなが倒れちゃうもん。ちくわぶ好き、ちくわぶも好き。でもちくわぶってさあんまりメジャーじゃないよね。あ、スクショタイムしよう。美味しいよ。はい、でんぷん、ちくわぶ美味しいよ。あとはね、でも大根がんはすごい好きだな。
おなかの中が一緒になりたいのよ。青明日はあのまだねきんぴらごぼう残ってるからね、明日の朝食べるきんぴらごぼう。あと夜何食べ、あトマト、トマト実家からトマトが送られてきたのでトマト食べます明日でもあと考えてないや。トマト食べて白くなる。そう、全然なんか本当になんかもう素材簡単なものしか食べてない。気が向いたらお味噌汁作ったりとか。明日朝7時から配信します。夜配信がちょっとまだわからないから、わかったら言うね。明日の朝にはまでには必ず言う、多分夜に言うかもしれない。でもとりあえず明日は朝7時からやります。実家から送る、わかる。ほうこほうこ仕送り大好き、仕送り大好きって言ったらだけど、なんか送ってくれるの開けるのが好き。頑張っていきますね。あれ、あもう頑張って起きる。ナス好き、最近ナス食べれるんです。最近食べてないけど、あの最近食べれる、最近が多すぎる。あの前まで食べれなかったけど食べれるようになりました。だから今度ナスでなんか作りたい。使ってるのは合わせ味噌です。合わせ味噌です。はい、ということで今日もあと2分だ、まだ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 。ナスね、あれが好き、ベーナス。ベーナス、ベーナスってさどんな形だっけ。ベーナスが好き、あの美味しかった、食べたら。あ、そう、大きいやつ、大きいやつ。今日の服はピンクのシャツです。前も着てたやつ、これ。わからん、これです。あ、59分だ。今日もありがとうございました。明日の朝も見に来てね。今日もお疲れ様でした。ゲストたちのありがとうございます。また明日も見に来てね。バイバーイ、またね、おやすみ。今日もたくさん寝てね。バイバーイ、おやすみなさーい。はっ、バイバーイ。